ギグ大阪でちょっと引っ張っていく立場として残ろうと決めました。支配人になりたいなって思ってました。なりたいですね。リソースをただ食べてるだけじゃ意味ないから、ナンバーワンが自分が食ってるから下が育ってないのに自分が文句言ってるみたいな状況起きるから、それになるのだけはマジダサいから。いやー、まあ課題がね、ちょっと僕の中ではどうしようかねっていう。いや、単純にマジでそうすると1000マーベの人数が何人いるかが一番大事ですね。1000マーベはレオだけです。レオだけじゃないですか。ダンサと当時ルッキーレイキレアス、これが1000アベになると話変わるんですけどね。あるいは変えるんですよ。全く悪くないから。なんなら、なんか一旦なんかモジモジする時期なんですよね。しばらく見てですね。現場見ますか。おい、おはよう。お疲れ。え、男だから最後は抜くとかトップとか一番取るが正しいし、戦った方がおもろくない？それお前ついていけばいいと思ってるとかが全て、そうそう、それ甘いから。普通にそれってその人のためになってないから実際。ギグ道さんに残ることに決めたんですね。あ、決めました。いつ決めたんですか。完全に決めたのはスメビの日ですね。自分の中でなんかこうきっかけがあって残るっていうふうに決めたんですか。それもあります。何がきっかけだったんですか。なんか今まではずっと上の人に引っ張ってもらう立場やったじゃないですか。ユウさんであったり、まあ、他の幹部の人とかに引っ張ってもらったりしてたんですけど、もうそろそろ一回自分が引っ張る側になろうかなって思って、なんかそうじゃないとこの先の成長はないかなと思ったんで、で、ギグ大阪でちょっと引っ張っていく立場として残ろうと決めました。今年はユウさんの記録を抜きたいっていう、去年ユウさんが。ああ、そうですね。1億6000ですね。そうですか、現状は。今月で1億いくぐらいなんで、毎月2000万ぐらい売らないとちょっと抜けないですけど、頑張ります。ユウさんを、まあ、越したいっていうことじゃないですか、はい、ってことはレオさんはこのイグドラシル大阪で支配人になりたいなって思ってました。なりたいですね。今誰もいないんで、ユウさんの次は俺だみたいな、はい、支配したろうかなってみんな思ってます。今月レオさんイベントやるんですね。今月はい、昇格祭ですね。その初任のそこで、まあ、1億、そこで1億いけるかなっていう、まあ、行きたいな、行けるかなっていう感じでやってます。昨日もレンさんに来てくれませんかって。はいはいはい、じゃないですか。来てもらおう、来てもらいます。前回そのレオさんの動画撮った時に、はいはいはい、まあ、楽しくないみたいになってたんですか。楽しくない、ワクワクしないですね今出勤していて、うん。え、その寂しいなみたいな気持ちってことですか。楽しくないとかね。あ、いやいや、ないっすよ、ないっすよ。先月もだってサクさんにダブルスコアで負けてるんで、はい、これで楽しくないとか言ってたらキモすぎるでしょ。負けてるくせに、はい、お疲れ様です。お疲れ。今月大阪に来ました。と言っても昨日来たんですけど、ね、はい、昨日もいましたけどね。で、まあ、レオさんもユグドラシル大阪に残ることが決まって、うん、去年ユウさんが作った記録を今年は抜きに行くみたいです。1ヶ月の記録？いや、年間です。いけるんじゃない？レオなら。レオはそのまま突き抜けてもらって、本当にこっちの世界へ行ってこいでっていう気持ちなんだけど、まあ、それでそっから俺が大事だなと思ってるのは、レオがどこまで下に落とせるか。今日考えてたんだけど、ナンバーワンがどんなやつかでその店の俺タンクオリティとか下全部決まるなっていうの考えてて、もちろん代表もなんだけど、1番が一番得してるんじゃなくて、
結局店が周りが一番得してるナンバーワンになってくれるのが一番大事じゃん。やっぱりリソースを取らずに自分はナンバーワンを取って、自分のリソースをみんなに分散できてるかできてないか、まあ、俺が代表になって意識してたことではあるんだけど、そこをレオがどこまで持っていけるかなと、一戦マーベが何になれるかなっていうのが、俺はこっからの湯河坂が俺の理想になる過程に大事なことだから、そこを作っていきたいなと思ってるよ。レオさんにちょっとインタビューした時に、うん、支配人になりたいみたいな、今現状支配人いないじゃないですか、だから支配人になりたいみたいな、今年年内中にいいんじゃないですか。そんななんか悪いと思ってなくて、課題も正直課題っていう課題っていうのが今レオってそんな別にないと思ってて、今正しく数字が上がっていって正しく動いてるから、そのまま上がってって突っかかった時にどう出れるかなんで、まあ一旦まずは数字を自分のアベレージを上げきるところまでだから、そうですね、キャパゼロにしてもらってあまりだからまあいいと思う。シャイニーは別に俺は境界寄りだね。さっき店の売り上げを見てましたけど、うん、どうでした。悪くないんだけど、はい、別にだからといってやったーみたいな感じでもないし当たり前にね、ユウ抜けてもう下振れせずに、それぞれの幹部たちがそれぞれ責任を持ってやらないとなと思ってやってくれてるし、アベレージも上がってるし、まとまってもいるし、なんかその前にあったいつでも壊せるなみたいな不安感はなくなってきたから、一回地面固まった感がある、めっちゃある。なんか俺予想だけどさ、レオがめっちゃ売れてさ、レオ構ってもらいすぎてさ、みんなにいろんなとこでね、なんか朝とか絶対嫉妬してると思ってんだよね俺なんか感じない？俺ふつふつとなんか朝とのなんかを感じるんだけど俺あえて触れてないんだけど今俺めっちゃ感じてるんだよね。これ上理出勤何人？上司だと最近少ない、30ぐらい、そんないないっすね。プレイヤーだけだったら20いたらいい方かな。週7営業っすよね。週7っすね。そう、プレイヤー2人が欲しいね。だよ。ありがとうございます。いいっすか、ご一緒して。ありがとうございます。レンさん次作るんですか？次ね、だからお前のせいだって。無料されてんねん。なんかレオが小学祭になんか言ってきたからもうって思ってて、あれは24日にオープンだから、うわえぐ2日目。まあでもね、どっちの方が何どっちも大事だ、変わんないから。こいつこれどうにかしてだよ、もうこれ先癖やばいから。禁止にして、誰チーム誰チーム、どれかしよう。ほらもう早く、はい、もうレオ、早くレオ、レオが怒られるよ、レオが怒られるよ。はい、買いに行ける？僕そういうの好きなんですよ。わかるよ、別に。あ、わかるんですか？わかるけど、違う、ギリギリのラインがあって、それ1超えるともう終わるんよ。え、まだ先にくらいしか進めてないんですよ。もっと深いっす修理するっすか？給油出勤やから帰るって言ってます。あ、そういうこと、給油出勤なの？あ、別に無理しなくて、別に無理をしよう。だからね、俺の言った通りにしよう。お疲れです。この何ヶ月間かの数字見たけど、まあ指名本数と顧客数が若干落ちてるかな。で、落ちる時期では確かに正直あるのね。だけどここから10、11、12って上がっていく月なのね、ちゃんとしっかりとけば。毎年俺もそうだったんだけど、しっかり来年に向けて、今今年が年間がどうとかじゃなくて、まあ、今年もちろん年間狙ってるやつは年間狙ってるやつで当たり前なんだけど、じゃなくて来年に向けてしっかり今準備してったら、来年から戦えるなって思える自分になれると思うから、しっかり顧客数と指名本数全員が意識してほしいかな。来年頑張ろうと思ってる子は今から頑張らないと来年は頑張らないからね。1月からスタートしきれてないんだったらもう勝てないなってなって、なんとなく出られるから、その1年そのままずっとで同じこと繰り返すから、来年頑張りたいなと思ってるなら今から頑張りなさい。まあそれをしっかり全員にやってほしいかなと思うんで、まあ指名本数顧客数をしっかり全員が意識して1ヶ月間挑んでください。お疲れです。ええよ。あ、終わったらでいくぜ。
疲れ様です。久々に話してるんだけど、がっつりは家にも言われてたんだけど、改めてレオがちゃんと湯大阪でやってくっていうのを決めたっていうのと、まあそれも含めてちゃんと、まあ、聞いておきたいかなっていうのと、現状就任でしょ、そういうのも含めて話したいなと思ってて、そのなんか心境的な、どうなの湯大阪に。いやでも特にそういうなんか不満とかは、あとかもそうだし、その残る含めて、そのあもうはい残ります、なんでとかいろいろ全部気になるなと思って、どう思ってんのかなみたいな、どうなりたいのかなとか、なんかずっと引っ張られる立場やって、うん、ナンバーワンも取れるようになったりとか月間 で、うん、でいつまでもそこやったら次がないかなみたいな、まあ1億、うん、1億ちょいとか見えてるんですけど、そこから2億3億って目指すようになったら、このままずっと誰かの下とかやったらきついんで、うん、間違いないね。でなんか俺はその過程で意識してほしいことがあって、はい、もちろんナンバーワンとか数字的な部分で圧倒的な力っていうのは持ってほしい、まあ、もちろん対抗できる子ができて戦っていくのもめっちゃ楽しいから、それはそれで全然いいんだけど、圧倒的な力を持ってほしくて、プラスその自分の周りの人間もこうプラスにできるようなナンバーワンであってほしくて、リソースをただ食べてるだけじゃ意味ないから、ナンバーワンが、そしたら下が育たないし、一生自分が食ってるから下が育ってないのに自分が文句言ってるみたいな状況起きるから、それになるのだけはマジダサいから、まあどうせなったら言うんだけどさ、絶対ならせることないんだけど、だから、まあ、一応それだけ意識しといてっていうのと、社会人っていうのもそういう立場だから、そこを意識してくれたらいいかなと思ってて、まあ、ぶっちゃけ数字含めて大阪でこの水準を保ってるのはぶっちゃけ普通に考えて社員はいいかなと思ってるから、まあ、今月行って来月か、まあ、美桜さんも含めて話してって感じかな、まあ、話しては見るよ。今年の年間はどうなの？年間は1億6000は1億6000、今何位なの？今何位ぐらいだ、まあ、順位ぐらい、上半期で14、5とかですね、で指名が11、まあ、下半期の方が伸びるもんね、伸びてるんでしょ、はい、ってことは、はい、まあ、もっとこう上に上がれるかなと思ってる、トップ10に入りたいな、あトップ10にはレベル高いもんね、今ね1億3000は最低ラインか、1億6000だと去年の優ぐらい、あそうです、去年の優さんが1億6000だったっていう、10、11、2000、2000、2000か、2000、いけるね、いきたいですけどね、それいけたら来年2億4000硬いからね、ちなみにいけるいける、まあ楽しいね、俺も年間はやるけど、しっかり去年の優を超えて優、はい、に離れても大丈夫だようにした方がいいしね、はい、お疲れ、ありがとうございます、お疲れ様です。どうでした？お疲れ様です。はい、僕の中やったら、まあ、今年支配人っていうのは見えてなかったんで、その店としての僕の存在価値をもうちょっと頑張って、ね、しっかり、まあ、店よりも個人で上げながら組数も上げて支配人に上がります。その個人の年間目標とかもあるんですけど、1個ずっとあの上半期の表彰式ってめっちゃ悔しかったのが、なんか上半期の店よりあるじゃないですか、はいはい、あれが湯大阪2位やったじゃないですか、でもその個人の売り上げも指名も両方年間トップか上半期トップ10の中に誰もいなかったんですよ。そうですね、それがめちゃくちゃ悔しくて、なんかナンバー2の店やのに誰もいいってなったら、ほんまにもうユウさんのおかげやって言われてしまっても仕方ないんで、絶対ね、あの年間では両方入ってしっかり僕も上げながら店としても乗れるように、このまま、ね、今年は多分正直ナンバーを湯5本勝つのはちょっとね厳しいんですけど、しっかり来年狙えるように今年の年間はナンバー2を維持できるようにね頑張っていきたいなっていうのが、お疲れ様でした。お疲れ様です。ありがとうございます。